金子みすず。私と小鳥と鈴と。私が両手を広げてもお空はちっとも飛べないか。飛べる小鳥は私のように地べたを速くは走れない。私が体をゆすってもきれいな音は出ないけど、あの鳴る鈴は私のようにたくさんな歌は知らないよ。鈴と小鳥と、それから私、みんな違ってみんないい。